愛もできなくなるようなその値段じゃ売れないな。僕が生きてるこの時間は50億以上の価値があるでしょう。生きてるだけで丸儲け、これ以上何が欲しいというの。老人が君に言いました。それなら倍の100億だぞ。奥さん子供もつけるから豪邸も仕事もつけるからさ。50年が100億ならば年収2億の大富豪だ。でも好きな人は自分でさ見つけたいから